ちゃな気がして俺も出すんだ。あったかい。熱い。あと熱すぎて食べられる。どうしようかな。納豆食べるや。納豆これでかいんでしょ。ああ。なんとかでかいよな。買ったんじゃないもらったし。トイレするときどういうえ？トイレするときどういう納豆？そうなの？私納豆どうでもいいんですけど、そこじゃないね。あ、そこ冷蔵庫に豆腐のやつあったんだ。お豆腐はない。お豆腐の挟んだ。お豆腐切るのなんてお豆腐ね。お豆腐ね。どうせ取るのがダメなの。食べるおかずないもん。ご飯なくていいかな。キレキレ始まった。キレキレ始まった。あちこちきれいにあっこにデーッと取って、やらしの間やら、ここやらここやらのも初めて。お風呂入った。お風呂タイム。入浴中って。